演奏していただきましょう。今井康弘、歌うたいのバラッド、壊れかけのレディオ。声に身を任せ
があって黒い出しもいくつものメロディーがいくつもの時代を作った思春期に少年から大人に変わる道を探していた手がれもないままに飾られた幸せ教えてよ壊れかけのレリゴいつも聞こえてたいつも聞かせてくれてた窓越しに空を見たら微かな勇気が生まれたラジオは知っていた次の行動もわからずに迷子になりそうな夢素敵な歌が導いた